沼のまたブログ。こんにちは、崎沼です。本日は川崎プラザ那覇さんにやってきました。本日乗るバイクはこちら、川崎マルカン S。このバイクは川崎が発売するクルーザースタイルのモデルで、エンジンはシリンダーが2つで2気筒エンジンになっております。クルーザースタイルとはいえ、エンジンが忍者650、Z650 と同じパラレルツイン、そして180度クランクというね、高回転で盛り上がるような特製のエンジンが積まれていて、スポーツクルーザーみたいなスタンスで発売しているモデルです。ライトもね、ドゥカティみたいにちょっと変形の丸めになっていて、フレームもね、結構がっちりついているスタイルで、マフラーも短めで低重心をアピールしているスタイルになります。サスペンションがね、右側にオフセットされていて、昔あった ER650 の設計の継承したモデルになっております。いや、エリミネーターと違って、ステップがフォワードコントロールになってるんだよね。最近の国産でフォワードコントロールって言ったら、ボルトがなくなったんで、これ唯一無二という形になっております。このモデルは、エルゴフィットというね、設計思想があるみたいで、実はステップの位置などが変更できるようになっていて、身長150センチ台から190センチぐらいまで快適に乗れるように調整ができるようなモデルになっているそうです。シート高はクルーザーらしく結構低めになっていて、誰でも乗れるような雰囲気なんですが、レベルとかと違ってね、作りが近未来感があって、刺さる人にはぶっ刺さるようなスタイルになってるんじゃないでしょうか。エンジンにもしっかりフィンが入っていて、少し空冷っぽいようなデザインを取り入れてるモデルになります。まずは足つき。足つきは平均身長172ぐらいだと、かかとまでついた上に膝もかなりの角度で曲がるんで、これは誰でも乗れます。ポジションは直立した状態から触れるどころか、肘も結構な角度で曲がるので、とても楽でございますね。エンジンをかけてみましょう。アナログとデジタルの融合で、最近はもう全部デジタルになってるんで、こういうのが好きな人はたまらないんじゃないでしょうか。180度クランクって振動を打ち消してるんで、そんな派手な振動はないけど、しっかりボボボボボボという感じで、クルーザーらしい排気音がしますね。行きましょう。やっぱりね、高回転、シュンシュン回るようなエンジンですね。ということで、トムちゃん行きましょうか。さあ行きます。なるほど。すごいすごい。走り出しはね、ツインらしくボボボボってあるんだけど、40キロも出そうもんなら、鼓動感がほとんど消えて、シュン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 高回転まで回っていくようなスタイルですね。さあ行きましょう。上回る。フォワードコントロールなんで、乗ったスタイルだけはクラシックなクルーザーアメリカンスタイルなんだけど、走り出してしまうと Z や忍者と変わらないような印象で、唯一無二の雰囲気があるね。街中ではね、エンジン回さなくても結構力強く走ってくれるんで、印象とてもいいっす。回転数3000回転ぐらいまでだったら結構ドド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 加速してくれるな。鼓動感しっかりある。サスペンション短い感じはするんだけど、極端に乗り心地も悪くないし、とてもアップライトなポジションで状態が起きてるから、景色がとても見やすくて、街中をのんびり走るには最高だな。でね、ちょっとね、左右に振るとロングホイールベースな感じはあるけど、動きが軽い。大型だけど中型レベルで気楽に運転できるバイクだなというのがとても印象強いですね。ということで、高速道路から峠道へ行って、こいつの性能を試していこうと思います。先沼わー。糸満マンプロジェクトとは、沖縄県糸満市で活躍するヒーローとヒールの物語である。概要欄をチェックしてね。それでは高速道路のインプレ開始します。まずですね、100キロ走行は4600回転ぐらいで巡航できます。パワーバンドが6600回転と結構高い位置にあるんだけど、このバイク4000回転ぐらいから手とかステップ、シートにビリビリとした振動が発生してしまうので、高速道路はね、まあまあです。もちろんパワーがあるんで、パワーバンドに入れてあげればグッともう必要十分なパワーを発生してくれるんだけど、大きくなり続ける振動と引き換えに鋭い加速が得られるといった感じです。
高い速度で長時間巡航し続けるのは大型の中では比較的苦手な方と言わざるを得ない。エンジンが180度クランクといって交互にシェイクするような形なんで、バランサーが入ってるとはいえどうしても左右に振られる風力振動っていうのが発生してるんですよ。これが今大型で流行りの270度クランクエンジンのパラレルツインとは大きな差がありますね。とはいえね、回した時のエンジンの伸びは爽快なんで、ここは好みが大きく分かれるところだと思います。4000回転超えなければ振動強くないんで、高速道路でも飛ばさず景色を見ながらのんびり走りたいという人は不満出ないと思うんですが、ちょっとね、特筆して言いたいところが、リアサスペンションの動きなんだけど、この低いシート高を実現するために、明らかに短いサスペンションを採用してるにもかかわらず、結構ね、動きいいんですよ。クルーザーには珍しく、リンク式のサスペンションというのを使っていて、短さは感じるんだけど、不満がとても少ない。いいリアサスの構造を採用してる。とても感心してます。それではですね、パワーバンドのフル加速いってみようと思います。ぐいーっと伸びる。後半少し盛り下がるとはいえ、高回転までしっかりパワーが乗っていく感じは他のクルーザーと違ってとても気持ちよく加速することができると思います。本日のランチは沖縄市にある最強食堂みさと店にやってきました。このお店は地元の人から愛される安くてボリューミーな沖縄っぽい定食が食べられるお店です。来ました。今回注文したのはニンニクの芽と牛肉の炒め定食980円。お肉がたくさん入っていてしっかり量あるよ。さすがは最強食堂。とめちゃんは B ランチ1000円を注文。沖縄には A ランチ B ランチという爆盛りランチがあるので、注文の時は気をつけて。A ランチだとここからさらにおかずがもっと乗ります。何キロカロリーあるんだろう。沖縄市にいる最強腹ペコさんは聞いてみてね。先沼の元ブログ。それではですね、スポーツ走行のインプレを開始いたします。このね、バルカン S なんですが、ハンドリングのこのコーナーの入り始めがスパッと入るんで、極端なリア荷重なのにある程度の速度まではめちゃめちゃ楽しくスポーツ走行できる。もうね、スパッと入るんですよ。ニーグリップというよりはステップをグッと踏んでシートのバックレストにお尻を押し付けるような感じでライダーを固定するとバイクが安定するんで走りやすいと思う。ニーグリップもね、しようと思ったらできるんだけども、 U ターンはですね、後で少し説明するんだけど、フロントフォークがオフセットされてて前タイヤがかなり前の方でぐるっと回るような感じなんで、感覚的に少し癖がありますよ。やりにくいってほどではないけど。前回、はい、もう前回は速い。車体合成もしっかりしていてフラフラしたりとかもしないんで、クルーザーなのにかなりのハイペースで走ることができる。はい、段差なるコーナー、低速コーナー。これはですね、やっぱりちょっと曲がりにくいかな。このバイクとてもセッティングがうまくて、リンク式のリアサスペンションで短いのに状況に合わせて動いてくれるし、フロントもこんなにキャスター角寝てんのにオフセットされてることによって入りがスパッと入るんですよ。ただ実際はコイルベースは長いしキャスター角は寝てるので、スパッと入った後の旋回力がググググググって急激に重くなるような感じなのよね。ある程度のペースまでは軽快に走ることができるんだけど、かといって調子に乗ってどんどんペースを上げていってみると旋回力が止まっていくんで不安になっていくという感じですね。荷重をかけようと思ってハングオフをしようとしてもフォワードコントロールなんでできないんですよ。なのでステップを踏んでバックレストにお尻を押し付けてロックするというね、超極端なリア荷重走行で走っていくような感じ、めちゃめちゃ特殊です。ステップを踏んでお尻とニーグリップでバイクを固定する。その後フロントを寝かして曲がっていっても、ここまではいいんだけどこっからが曲がっていかない。でもアクセルを開けていかなければ大丈夫はい、ここもねぐっと曲がる。こっから曲がっていかないここもねスパッと入る。でもこっからは曲がっていかない。
で、やっぱり 650cc はガンガンフルでアクセルを回していけるので、スポーツ走行は爽快です。極端に危ないほどのパワーはないんだけど、一般道では十分な速さがあるんで、これはやっぱりこの 650cc ぐらいは好きやな。はい、U ターン。U ターンはね、なんかちょっと違和感あるよ。U ターン自体にそんなに癖はないんだけど、前タイヤがすごい遠回りしてるような感覚の U ターンですね。前回早い早いよー。もうクルーザーじゃないこの忍者のエンジンは2気筒で4気筒を再現したかのようなエンジンで、回せば回すほど心地いいんですよ。もちろん振動は強いんだけど、楽しさが上回ってるんでそんなに気にならない。忍者の2気筒エンジンは全部共通して言える。スポーツ走行の時だけ気にならないね。低速コーナーラスト。はい、一定の角度からロングホイールベースが旋回力を邪魔してくるっていう感じかな。でもですね、クルーザーにしてはトップクラスのスポーツ走行の楽しさだと思うし、前後の足回りのセッティングのこだわりをすごい感じるんで、俺みたいな小うるさいやつはこういうところ刺さっちゃうな。ねえ、ともちゃん。先沼の元ブログ。はい、お疲れ様です。今、一般道から高速道路、峠道、だいたい150キロぐらい走ってみて、こいつのインプレッションを開始していきたいと思う。まず、いいところ。ハンドリング。229キロと、大型クルーザーの中では、軽めの車体ということもありますが、オフセット量を多く取った特殊なフロントフォークのセッティングのおかげで、こんな見た目に反し、びっくりするぐらい軽快に動きます。見た目的にはクルーザーらしく、キャスター角は寝ていて、実際に直進安定性は高いのに、走り出したら軽快に動くという相反した性能を両立させた素敵なハンドリングです。そして次にリアサスペンション。シート高を低く抑えるために短めのサスペンションを採用していますが、他のクルーザーの単純な直線動作の直押し式ではなく、クルーザーでは珍しくスポーツバイクのようなリンク式を採用していることで動きがとてもいい。前後ともに川崎の強いこだわりを感じる足回りのセッティングでした。そして次に合成感。高速道路でもスポーツ走行でもよれたりせず不満が出るような動きをしないので、クルーザーの中ではとても優秀じゃないでしょうか。全てにおいてエリミネーター400の上位互換だと思います。それでは逆に悪いところ。振動特性。パワーバンドが6600回転と結構高い位置にあるのに、4000回転ぐらいから痺れるような振動が発生し始めて、回せば回すほどにそれが大きくなり続けます。アクセルをほんの少しだけ握ってあげれば多少収まりますが、エンジンブレーキのたびにハンドルやシート、ステップに発生し続ける大きめな振動は気になる人は多いはずです。そしてここからは好みが分かれるところ。エンジン。街中では低回転で鼓動感を感じながらパワフルに走れるし、レブリミットまで4気筒のようにスカーンと気持ちよくぶん回るのはさすが忍者のエンジン。反面振動は強めなので、スポーツ走行の時なら圧倒的に楽しさが上回るので気にならないんですが、ここまで高速道路巡航性能だけが気になってしまうエンジンって珍しいと思います。しかし85キロ以上出さない人なら終始心地いいエンジンなので、ここは乗り手や環境に依存している大きく評価が分かれる部分だと思いました。そしてもう一つ、ポジション。とても楽ちんで景色を見ながら走るのは最高ですが、反面極端なスポーツ走行をしようとすると、近いハンドルとステップがフォワードコントロールなので体重移動がしにくく、さらに極端なリア荷重なので特殊な乗り方を求められます。エンジンはオラオラですが、コーナーだけはのんびり走りましょう。それではこのバイクどんな人におすすめか。エンジンをぶん回して走りたい人、軽快な動きのクルーザーが欲しい人、低身長のライダーだと思います。逆にどんな人におすすめしないか。高速巡航が多い人、極端なコーナリングもしたい人なんじゃないかなと思いました。このバイクは川崎が送り出す走りに本気なドラッグスタイルのクルーザー。どっしりとした雰囲気が好きだけどまだまだやんちゃなあなたにぴったりだと思いました。ということで川崎のバルカン S の試乗でした。ありがとうございました。先沼でした。バイ。先沼のモトブログ。それでは行きましょう。トムちゃんの足つきチェック。トムちゃんは女性の平均身長158ぐらいなので、皆さんも乗れるかチェックしていきましょう。それではどうぞ。はーい。これは大丈夫じゃないですか、トムさん。これは平気だと思いますよ。あ、余裕です。余裕シャクシャクじゃん。このバイクね、150センチから190センチの人まで対応してるらしいよ。ちょっと足置いていい？うん。どの辺まで近づくの？これだと今ね、後ろ、
カスカだよ。多分ね、今は170センチぐらいに合わされてると思うんで、ここのプレートが多分下がって、この辺ぐらいまで来るんだと思う。あ、そうしたら2グリップできるよ、ここ。クラッチ硬いっすね。硬い？重いっす。あ、そう。一応俺が握った感じだと、クラッチの重さも気にならなかったけど、トムちゃん握力も女性並みだもんね。そう、左は14です。そんなやついないって。どうですか、見た目は。かっこいいですけど、どうもここがね、亀が首を伸ばしてるように見えてしょうがないんですよ。また始まった。ここね。そう。そう、オフセットって言って、ハンドルのこのステムというこの回る位置と、フロントフォークの取り付け位置を変えることによって、ハンドリングが軽くなるんですよ。そういうセッティングの技術を使ってるんだよね。それを聞いてよーく見ると、うん。首が伸びてるように見えるってこと？見える。これがいいハンドリングに貢献してるんですよ。サスペンション。トムちゃん見て。リンク式って言ってこれトムちゃんのとかうちの Z900 と同じなんだけどさ、普通はアメリカンってここにあったりとか、ここにあってもそのまま直接だったりするんよ。直接的に受けるのよ。下の荷重を。はいはい。これの場合、この荷重があって、それがここにリンクされていて、はい上に押し上げられたここをこうやって押すわけじゃん。要はこの複雑になってるでしょ。なってる。これ、スペース効率が良くなるだけじゃなくて、何重にも複雑に負荷をかけることによって、初期は柔らかく、だんだん踏ん張るっていう複雑な動きができるようになるの。おー。だからそれは素晴らしい。乗り心地が良くて、急な衝撃に対応できる理にかなった形なんだよね。ただまあ、クラシックなものが好かれる、こういうクルーザースタイルにはあんまり採用されないんだけど、自信満々にもう出してるもんね。うちはこれですよって。強いこだわりを感じるよ、これ、川崎の。前と後ろ両方ともじゃあこだわりがすごいんですね。こだわりすごいね。走りにこだわってるっていうのが感じて、乗ってて楽しかった。機械好きだもんね。そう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 。俺みたいなコールサイやつは好きですよ、こういうの。こういうこだわり。はい、じゃあ、ともちゃん、最後にバルカンにかけて、一発ギャグで、ここで締めようと思います。バリカンとかさ、いろいろ似てるやつあるじゃん。バリカン、ペリカン、ゆるキャン、フヤキャン、青缶。それは使えなくなるから。あ、でも青缶って言うよね。青い看板。言わないっつうんだよ。言うよ。あれ言わないの？ちょっと。それでは帰りましょう。はい、はいさよなら。メンバーシップでは本編で言えないような裏話やインプレの深掘り会など他にも様々な楽しいコンテンツを配信中。限定グッズもあります。詳しくは概要欄をチェック。最後まで見てくれたあなたが大好きです。ナレーションはさきでした。あ、チャンネル登録と高評価お願いします。ともちゃん。はい。我々、この交差点に来て、もう10分以上経ちますけど、永遠動かないっす。今日ね、天皇陛下が沖縄に遊びに来てるらしいんですよ。あ、そうですね。平和の礎の祭典ですね。ともちゃん、挨拶してきたら、僕は沖縄の天皇陛下ですってちょっと。バカじゃねえの。違うさ、お前、その前に警察に捕まるって。大丈夫だよ。何がよ。沖縄の天皇陛下なんだから、走って行って、車今通ってるからさ、カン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 って。陛下仲間として。ピーピーピーってもう吹かれて確保されて終わるよ。容疑者確保だよ、容疑者確保。また見てねー。